どうも。ご視聴いただきありがとうございます。ゆっくり霊夢です。ゆっくりスイカだぞ。ここ数回の動画更新を、アップ主の体調不良により飛ばしてしまい、すみませんでした。回復するまでかなり長かったようだな。コロナだったのか風邪だったのか、はたまたただの夏バテだったのかはわかりませんが、ようやく回復しました。心配をおかけしてしまい、重ねてお詫び申し上げます。そしてその間に、チャンネル登録をしてくれた人が3万人を超えるという。まさにグダグダ。このチャンネルっぽいといえばっぽいんだろうけどな。まあそんなチャンネルですが、これからもよろしくお願いいたします。よろしくだぞ。では本日紹介する江戸は、江戸藩邸に出入りする、御用達のお話よ。今日は侍じゃないのか？ここ数回はそうだったけどね。江戸藩邸の生活を紹介するには、侍たちだけでなく、そこに出入りする人たちである、御用達も大切なのよ。そうなのか？前にも言ったけれど、江戸には、地方から侍たちが集まり、各藩の予算の半分以上ものお金が消費されていたというわ。そしてそんな地方からの侍たちの、食べ物や着るものなどの生活を支えていたのが、江戸城や、各藩邸に出入りしていた、御用達と呼ばれた人たちなの。なるほど、侍たちの暮らしを、大いに支えていたってわけだな。今日はそんな御用達に迫っていくわよ。了解だぞ。では本日の参考文献、大名屋敷、謎の生活、から、今回の参考文献も Amazon リンクを、この動画の説明欄に貼っておくので、興味のある人は読んでみてね。へぇ。まずは御用達、商人。御用達商人は、江戸の日本橋に店を構えることがほとんどだったわ。だからこの時代の日本橋は、江戸の台所を支える商人町を指す言葉でもあったのね。どうして商人たちは、そんなに日本橋に集中したんだ？もともとは江戸初代将軍、徳川家康が日本橋周辺に商人を住まわせ、その人たちを江戸城の御用達としたの。それというのも、当時主要な流通は、船で運ぶ水路だったわ。徳川家康は、江戸の町を拡張するにあたって、排水と埋め立ての大規模な工事を実施し、江戸中に堀や川などの水路が張り巡らされ、江戸は、水の都なんて呼ばれたりしたのよ。ははぁ、今とは様子が全く違ったんだな。そんな中で日本橋は、江戸城と江戸湾の間にあり、江戸湾に運ばれてきた物資を、江戸城に運び込むのに絶好の立地だったわ。ふむふむ。その後、諸大名は江戸城の周りの屋敷を貸しされる。さらに参勤交代が制度化されることで、日本橋の商人たちの役割はさらに大きくなっていったというわけね。まあ全部の食べ物や着るものを、地元から持ってなんてくれないもんな。最初にも言ったように、日本中の地方予算の半分以上のお金が、江戸で消費されるわけだから、そりゃ江戸は栄えるわよね。江戸という町に超一極集中だったんだな。そんな侍たちの消費を一手に担う御用達。御用達にさえなることができれば、ウハウハだと思わない？そりゃあ、儲かって笑いが止まらんって感じか？おまけに大名家御用達というネームバリューの力は絶大よ。江戸城の御用達にでもなれれば、お店の繁栄は確約されたようなもんだしね。おう。じゃあ次は御用達が、どれほどガッポガッポだったのかを見ていきましょう。大名家御用達の商人になるということは、自分の店の信用を高めるという、これ以上ない箔付けになったの。箔付け？そう、箔付けよ。1824年、文政7年に出版されたこの資料を見てみてちょうだい。これは江戸買い物読案内という本ね。なんだこれ？店の名前が載っているようだが。今回載っているのはお菓子のお店だけれど、この江戸買い物一人案内には、もっといろいろな商人や職人の名前が記載されているわ。つまるところ、江戸のタウンページみたいなものよ。今の人にタウンページって通じないんじゃ。もう全く見なくなっちゃったわよね、タウンページ。ってタウンページはどうだっていいんだってば。つまりこれを見れば、江戸に不慣れな地方侍でも、どこにどんなお店があるのか一目瞭然ってわけよ。なるほど、それはありがたい。そんな地方侍たちがよく読むタウンページに、この店はほにゃらら家の御用達、なんて書いてあるのよ。そりゃあ御用達の店で買えば安心だってなるわな。絶大な効果があるわよね。今でも有名人御用達のフレーズは、鉄板のマーケティングだもんな。当時、非常に儲かった御用達として、ここに載っているお菓子の他にも、畳とお茶、あとは呉服の市場がすごかったのですって。それらが特に儲かる品ってわけか。まず畳。
現代の家では、和室よりも洋室の方が多いくらいだけれど、この頃の家は、ほとんどが和室に畳敷き。さらに定期的に手入れをすることも必要で、現代よりもはるかに需要が大きかったの。今では畳屋さんなんてあまり見ないもんな。1809年、文化6年の数字によると、水戸藩の江戸藩邸で、必要になった畳の枚数は、なんと1年で9549枚。1年で1万枚近くも？さらにこの数字は、江戸藩邸のみの数字で、水戸藩は江戸藩邸だけでなく、他に所持している屋敷もたくさんあったから、必要となる畳の数はもっと多かったと言えるわね。水戸藩ほどの大きさではないにしろ、江戸には250くらいの大名がいるわけだから、そりゃ畳屋は儲かるわけだな。次に儲かるのがお茶ね。江戸ではお酒よりも値段が高いんだっけ？そうね、そしてお茶の商いで有名だったのが、今でも商売をしていらっしゃる、山本山さんよ。今でも。ってことは、何年やっていることになるんだ？1690年、元禄3年に出店したのが最初だったというから、320年以上ってことになるわね。欲しい。その後1816年には、徳川将軍家や市橋家の御用達を務め、さらには田安徳川家、清水徳川家、寛永寺の御用達までもお務めたというから、そりゃあもう、ガッポガッポだったことでしょう。ほぼ独占状態だったのか。あと儲かった商売として、呉服があるわ。御用達としては、三井越後や、下村大丸や、大村白木屋なんかが特に有名ね。三井越後屋と大丸は今でもあるよな。大村白木屋も、統合して名前はなくなったけれど、東急百貨店という形で残っているわよ。ほほう、じゃあ結局全部残っているってわけか。では次、江戸藩邸に出入りしていた御用達の豪農たち。豪農？江戸藩邸の御用達は、商人だけでなくって、百姓身分でありながら、資本力を持った、豪農たちもいたわ。商人には調達しにくいものを、彼ら豪農たちに調達させたのね。例えば？干し草などの家畜の飼料や、そしてなんといっても、労働力の提供。藩邸に出入りする豪農たちは、そんな人材派遣業で稼いでいたわ。百姓でも商売していたってことか。それどころか、むしろ商人たち顔負けの商才を発揮するの。その商売は多岐にわたるのだけれど、今回は特に、長屋の不浄掃除の人材派遣を見るわね。不浄掃除って？要はトイレ掃除のことよ。ああ、なるほど。さらには、飼料の汲み取り事業。今では想像するのすら難しいけれど、江戸時代では、飼料が非常に高値で販売されたわ。今までもちょいちょいやってきたけど、飼料として重宝されたんだったよな。豪農たちは農民からお金をもらい、藩邸の飼料を汲み取りする権利を農民に与えるという、侍と農民の中間業者みたいなことをして、大きな利益を上げていたの。うわぁ、むっちゃ儲かりそうだな。じゃあ次は、実際の藩邸汲み取りビジネスの事例を見てみましょうか。今回紹介するのは、1800年頃、尾張藩邸の御用達になった豪農、戸塚村の名主、中村陣右衛門のお話よ。尾張藩といえば、御三家ってやつだな。徳川将軍家に次ぐ格式のある藩で、石高も62万石。大名の中でもトップクラスの大きな藩ね。ふむふむ。それまで尾張藩邸では、堀江右衛門という人が御用達だったわ。ところが御用達を務めていた、豪農堀江家は、汲み取り料として、尾張藩と契約していた、金50両が支払えないという事態に陥ったの。なんでそんなことに？儲かってたんじゃないのか？汲み取りビジネスは、農民たちから料金を徴収し、差額を堀江家が抜いて、尾張藩に納めて儲けるというビジネスだったんだけれど、高くなり続ける飼料の料金に、農民たちからの徴収がうまくいかなかったらしいわ。飼料が金50両にもなるんだもんな。でもそんな事情なんて、尾張藩にしてみれば関係ないでしょう？堀江家を切って、新たに契約を結んだのが、中村陣右衛門だったってわけ。運が良かったってわけか。これにより中村陣右衛門は、毎年10両以上の利益が転がり込んでくることになるわ。今の貨幣価値にすると、1両30万円として300万円以上ね。農民たちの手配をするだけだろ？かなり美味しいな。ところが、いつもそううまくはいかなかったらしいの。ほほう、どういうことだ？1810年に中村陣右衛門は、次のような嘆願書を尾張藩に提出しているわ。
この年、市ヶ谷屋敷に住んでいた大臣の家臣が、屋敷を出て外に手を構えるようになり、屋敷に住む藩士の数がかなり減った。馬の数も2分の1となり、新馬の飼料がおびただしく減ってしまった。その上、屋敷内のゴミの清掃作業のため、一足が年間800人もかかっている。つまり、汲み取り料金をもうちょっと値下げしてくれってお願いね。ははぁ。汲み取りビジネスの儲けは、藩邸に住んでいる藩士の数によって大きく左右されたわ。でも藩からすれば、藩邸に藩士を多く住まわせれば、それだけ出費がかさむでしょう？だから財政難に苦しむ藩は、経費節減として、人の数も馬の数も徐々に減らしていったのね。そうなると汲み取りできる量が減るってわけか。さらに嘆願書にあるように、厳しいのが藩邸のゴミ掃除。これは中村仁右衛門が御用達の権利を勝ち取る際に、サービスとして無料で受け負っていたわ。それが予想以上の出費となってのしかかってくるの。あらら。この時に中村仁右衛門が提出した嘆願書によると、中村仁右衛門が農民から得られるお金が、金63両一分2種、尾張藩に支払う代金が金50両、そして清掃作業にかかる費用が、金33両一分。は？つまり約20両もの赤字ってわけね。さらに運悪く、この近年は豊作だった。そのため肥料の需要が減り、下越えの値段も下がってしまう。通常近隣の農村に希望者を募えば、すぐに埋まってしまうほどだったのに、去年は空きが出るほど。それじゃあどうしたんだ？仁右衛門の自腹よ。これには中村仁右衛門もたまったもんじゃないわ。尾張藩と何度も交渉し、値段の上げ下げを行うのね。その結果1830年には、市ヶ谷藩邸の汲み取り量を29両にまで下げているわ。豪農とはいえ、農民と御三家が交渉するってすごいな。さて今回は、江戸藩邸に出入りしていた、御用達商人と御用達農民を見てきたわ。まあでも基本的には、御用達になれれば儲かるわけだろ。そうね、だから御用達の権利を勝ち取るために、商人も農民も、その藩に対しての心づけが必須だったというわ。心づけって？まあ手数料のことよ。要は賄賂じゃねえか。中にはお店が傾くくらいの出費をするところもあったのだとか。うわぁ。ここ数回で、江戸藩邸での生活について見てきたけれど、その後の幕末、そして明治時代に入り、江戸藩邸は急激に錆びれてしまうわ。それと同時に、江戸藩邸で大きな利益を上げていた御用達にも、倒産やリストラの嵐が吹き荒れるのだけれど、それはまた別の機会にね。気になるぞ。では今回の動画が面白いと思っていただけた方は、動画を作る励みになりますので、高評価、チャンネル登録お願いします。よろしくだぞ。次回更新予定はできれば金曜日。江戸庶民のお給料を見ていこうと思っているのでお楽しみに。それではまたお会いしましょう。さよならー。またなー。